私はムルギー・ハンターだ。そうだ、GV は。まだ生きてる。これからずっと私の歌があなたの力になる。泣かないで、GV。私が守ってあげる。シオ、泣いている場合じゃないよ、GV。
あなたが今したいことは何？行きましょう、ジーブイ。私の歌があなたの力になる。待っていたで、ソーロー。ガンボルト！ガレラ、お前も生き返っていたか。死してなお、小生の渇望は埋まっておらねえ。小生は、小生を倒した貴殿と今ひとたび拳を交えたかった。何があったかは知らねえ。今の貴殿は鬼神が如し気迫。感じるぞ。主の並外れた第七波動も実に楽しみだ。さあ、心ゆくまでし合おうではないか。まさか生きていたとはな。どういうマジックだ、ジブリ。アシマ、お前の好きにはさせない。ジブリは私が守る。そのセブンスのパターン。なるほど、サイバーディーバをその身に取り込んだ。惜しいぞ、ジブリ。その力があれば私に代わり新たな時代のリーダーとなれただろう。そんなことに興味はない。どう、育て方を間違ってしまった。仕方あるまい。今のお前は我々の前に立ちはだかる敵だ。ふん、おーた、ほとばしれアームドブルー、我が敵を貫き滅ぼせ。
のセブンスがお前だけのものだと思っていた。かつて南米の奥地で世界で最初のセブンス能力者が発見された。そのもののセブンスは天使を自在に操るアームドブルー、雷撃による高い戦闘能力、電磁場を利用した機動力、そして何より電子技術が支配する現代社会において、かつあらゆる電子機器を意のままに操る雷撃のセブンスはまさに究極の能力。従来の発電方法に限界を迎えていたキメラギの連中は、新たなエネルギー資源のキーとしてこの力に目をつけた。スネラギはエネルギー供給のため雷撃能力者を量産する計画を打ち立て、カーズ、カジマギの能力者から生きて、すぐに姿を、雷撃のセブンスがお前だけのものだと思っていた。かつて南米の奥地で世界で最初のセブンス能力者が発見された。そのもののセブンスは電子を自在に操るアームドブルー、雷撃による高い戦闘能力、電磁場を利用した機能、そして何より電子技術が支配する現代社会において、あらゆる電子機器を意のままに操れる雷撃のセブンスはまさに究極の能力。そう、従来の発電方法に限界を迎えていたスメラギの連中は、新たなエネルギー資源のキーとしてこの力に目をつけた。スネラギはエネルギー研究のため雷撃能力者を量産する計画を打ち立て、カジマギの能力者から雷撃の能力意志をクローニングし他の実験体へ移植するプラン、ボルティックチェーンプロジェクトガンボルト。だが雷撃の能力因子に適合するものは極めて少なく、生きた成功例はわずか。その成功例がこの私、アンリミテッドボート、私ロトマシアームドブルースパークカリバー。さすがだガンボルト、その力、お前こそ新たなる世界のリーダーにふさわしい。そんなものになるつもりはない。僕はただシアンの仇を取っただけだ。ああそうだろうな。だが能力者の台頭はもはや止められん。力を手にしたお前は抗うにしろ、乗るにしろ、いずれ逃れられる戦いに巻き込まれていくことになるだろう。お別れだ、G ウェイ。能力者の未来はお前に託す。グッドラック。
シモフ、まさか死んで。いや、そんな、そんな、マシモフ。おい GV、 なんだよ、何があったってんだ。アシモフはどうして。それにシアンちゃんは。彼に触れないで。これからはどこまでもずっと一緒だから。あなたはどこへ行きたい。僕は Thank you.
GV、 私はずっとあなたのそばに。